まずは今日の試合お疲れ様でした。お疲れ様でした。今日の試合の振り返りをお願いします。そうですね、まあ、主導権を握ってこうボールをこう意図的に動かすことはできてたんですけど、なかなかこうそれが得点につながらなかったので、もう少し、得点につなげられたらもう少しなんですかね、もっと余裕を持ちながらプレーができたんじゃないかなというふうには思います。はい、次の試合の抱負をお願いします。はい、まあ鳥栖さんも非常にいいチームだと思いますので、まあ、そういった相手にどれだけ今まで自分たちがトレーニングで積み上げてきたことがこうグラウンドの中で表現できるかというところが大事になってくると思うので、まあ、そこにチャレンジしていきたいなというふうに思います。ありがとうございました。ありがとうございます。